毎度こちらです、ローライの 3.5F プランナーですが、このグリップもお付けします。ついてます、純正のここでシャッターを切るタイプですね。このように切れます。なかなかかっこいいと思います、単品で買うと結構なお値段しますが、今回はおまけ扱いにさせていただきます。これでこれがロックですね。ロックをしながら簡単に取れます。取り付けるのはこの丸い三脚座に取り付けるわけですね。でこれで締める、それだけです。非常にこの三脚座の部分は非常によくできてます。これで引っ掛けるというか押さえるですね。この部分は本当にすごい作りなんですが、このグリップの部分はあまり大した作りではないプラかなんかだと思いますが、この芋ここがちょっとひびが入ったのを多分瞬間接着剤か何かで補修してあるんだと思います。これちょっと分解して見てもらいましたが、あのバリバリに割れたようではないようです。ひびは入ってますが綺麗にくっついているそうです。ですのでまあ普通に使ってれば特に問題ないですし、まあ割れててもどうってことはないです。グリップはこれだけですね。でこれがストロークの調整になります。ここにローライのマークがついてますね。純正品です。こちらおまけにお付けします。